へいへい。してくれて、
ありふれた毎日もう戻れないもう戻らない いつものように砕け散った花びら落ちてゆく Down, down Down, down It's falling down 眠れない切ない虚しさに見どころがないままに退屈に過ぎてゆく Down, down Down, down I'm falling down 儚い命 影炎のように
もこの雨に消えてゆく。答えのない真っ白な空を見つめる。駅のプラットフォーム、切ない夜に冬の星が降り涙に浮かぶ。最終列車に最後のステージへ、果てしなく続く終わりはしない。白い雪が空に僕は立ち止まって目を閉じる。この街が城に染まる頃、夢から覚めた君が弾き語りでね、やらせてもらいましたね。1年と3ヶ月ぶりぐらいかな。去年おととしの11月やもんね。早いよね早いね。だんだん早くなるもんね、年取っていくとね。その時はまだバンドもやってない。えっ、え、あやべ、ぐらい
3人ベース新入りやけど、あまだ3回目、だいぶ2回目です、2回目ですけど2回目でね、お酒飲んで今日はワンマンなんでね、ちょっとたっぷり曲をやろうと思ったけど声が持つかな。3曲持ちましたね、3曲持ちましたね心臓バクバクですよ、これ3曲は持たんとあかんでしょ、心臓バクバク今の息上がっちゃったもうほんと、置いていかれそうだったよこら置いていくなよ、俺をついてこいよ、ついていくぞ、じゃついてこい、ついていくぞどっちだ嘘、俺がついていく置いていかないでって感じで、ライブを進めていくんでね、決して置いていかないでください、一人では見ないでくださいってね知ってるこのキャッチコピー、これ知ってる人は古いぞ、昭和40年代ね、そうですね、サスペリアね、オカルトね、ホラー映画、エクソシストってね、オカルトね、この話で2時間ぐらいやっちゃいますか、いやいや、もうあのその当時はね、好きでね、俺怖いものを見たさ、その頃はね4歳か5歳ぐらいだったね、映画館でねエクソシスト見に行きましたよ、お父さんと姉ちゃんと、すごいあれリアルタイムで4歳だったほとんど映画覚えてね、隣で食べるとねおじさんがポテトチップスを食べて、そればっかりずっと見ててエクソシストイコールポテトチップスだね、俺のそれそうね、何を言わせるんだ次に進めないじゃないかみんな CD 持ってやってきたってことで、はい、そうけどまあいいじゃないですか、そんなに怒らないで、すげえ言わんといてください、 あんたの言うことは全部本当のことやけん、すげえ言わんといて、言わんといて、もう分かっとうけん、そげん言わんどいて、言わんどいて、これ以上もう言わんでもよっからもん、yeah. hey. くたびれた夢を抱えた人たちがすれ違う午前9時の交差点、僕はまだ夢の中にいたい、あんたは僕に言うよ、このままじゃ半分になるって、ここから早く抜け出せるって、あんたの言うことは全部本当のことやけん、すぐ言わんといて、言わんといて、錆びついたハンドルを握りしめて、僕はただ夢の中にいたい、あんたは僕の言うよ、このままじゃ灰になるって、ここから早く飛び出せるって、あんたの言うことは全部本当のことやけん、すぐ言わんといて、あんたの言うことは全部もう分かっとけん、すぐ言わんといて、言わんといて、これ以上もう言わんといてください、yeah、これ以上もう言わんでもかろうもん。
そうそう CD、 あ今日は CD というか1月16日にね、青の時代のね、ファーストミニアルバムをリリースしたんで今日は持ってきましたね。買ってください。持っとっても買ってください。そう、あとタオルもよかったら買ってください。ありがとう。うるさいんだもん、一六が打ってこいって。まだ元取ってないんですからねって。あんた大阪持っていく。大阪レコ初ツアーってわけですよ、ね、レコ初ツアーで、レコ初大丈夫ですか、タオル初ツアーで大丈夫ですか。あ、慌てずに慌てずに、はい、慌てずに、決してその青の時代のタオルで拭かないでください。売り物なんですか。あ、違う、お買い上げいただけるってこと。そうだね、拭いたらね、買ってください。どんどんこぼしてもらってね。床も拭いてください全部。トイレも拭いてくださいもう全部。買ってくださいよ。
Thank you.
夢の中でって曲から遠くまでちょっとジンときたね。あいが自分で言っちゃうから、ね、それは向こうが言う、向こう、そうそう言ってもらう、向こうがジンときたって言ったら、ジンときた、感動の押し売り、感動のよっ、おいいこと言うね、いいこと言う、もう感動の押し売り得意やけんね。ありがとう。今日天気いいね。俺は晴れ男だ。違う、いや、その通りです。そうだと思います。いいやつやね。そんだけかってね。いや、すごいね、天気良かったね。暑いのか寒いのか分からんけど、ちょっとね、薄着してきたら夜寒いね。夜は寒い、これね、どうしよう。俺のハートはいつも暑いっちゃけどね。プロレスだ。冗談はこれぐらいにしといて、ここで初バンドでね、あの新曲をやりますんで、この間アコースティックの弾き語りの時に初でやったんだけど、今日は初でバンドで、それもさっき初めて合わせました。できるのか、でキルトヤでキルトヤって歌あったよね、昔ね。トヤじゃないですけど、あれできるかな。博多弁にしてみた。熊本のデクットヤって、ね、デクットヤ。じゃあ大阪ではなんだ。え、なんだろう、わかんない、俺わかんない。大阪弁で言うと、はい。標準語で言うとできるトヤ。あ、全然違う、違う、違う。できるかな。博多弁で言うと、やっぱ前回も思ったんだけど、はい、お客さんに嫌われてるところない。どんな、なんでそこで笑うんだ、帰ってこない、あなたは。前回も思ったんだよ、ダリーと思ったんでしょ。それか、あの好きだけど関わりたくはない。あ、なるほど、遠くで、あ、いたよね、クラスにいた。、うん、そういうやつ、ね、何、なんか嫌いじゃないけど付き合う対象じゃないみたいなさ。複雑だな、それ。でも好きなんですよね。好きは好き、好きは好き、大じゃないけど好きでもないみたいな。え、なんだそれは、なんだそれは。なんだそれは、なんだそれは。さあ、なんだそれはって曲を歌う。こんな曲はない。今新曲を歌おうとし、新曲歌うんでね、新曲じゃないよ、新曲だよ。聞いてください、風が歌ってるっていう曲をね。あの、イントロ、バイバイ、はい、はい、僕らは夢を信じてたね。遠くに見える星たちを僕らは見つめ、夢を見ていた。夜の闇が叫ぶ、外には冷たいメロディー、風が歌ってる。窓を開ければいくつもの季節がもう通り過ぎてゆく。僕らは信じて歩き続ける。心に描いたあの夢をこの手につかみ、立ち上がろう。あの晴れ
には冷たいメロディー、風が歌ってる。窓を開ければいくつもの季節が通り過ぎてゆく。外には冷たいメロディー、風が歌ってる。窓を開ければいくつものステージが刹那に揺れて消えてゆく。風が歌ってる。そこちょっと笑ってほしかったな。551の肉まんを買って帰るのと、あと上ちゃんがたこ焼き食いたいって言ってたのと。そこは突っ込んだ方がいいところ。大丈夫な、大丈夫、聞き流してて大丈夫、はい、スルーしてください。独り言ね、すごいんだよね、俺よく言われる。お前さんなんかさっき喋ってましたよ。え、本当って。一人で歌ったりしてるからね、この新曲もね、ずっと歌って。え、何言ってるんですか、ね、あ、ちょっと練習してた。ワンステージ一人で練習してる。歌だけでね。こんなに頭良さそうなのに。ありがとう、笑ってくれ。シーンとなったら悲しいよね。ほとんどシーンってしてました。俺の中ではこう、あ、結構なるほど、リアクションってやつ。なるほどなるほど、反応で。後で配信、コール&レスポンス。配信の時にはちゃんとね、笑いを足してもらうからね。そう笑い足してもらって。大爆笑。そう。あの投げ銭お願いしますってね。投げつけてください。大爆笑が今。大爆笑して。安心してください。でもリアルタイムの配信だけ入ってない。入ってない。それは入ってない。アーカイブ見たらめっちゃ入ってる。どうしよう。あ、そうか。じゃあ続いての曲。いきます。ぬくもりに変わるまで聞いてください。CD にも入ってますんでね。よろしく。赤く染まる夕焼け空に君と歩いた駅からの帰り道。前から君は君の道を歩いて僕の場所に立ち止まる。季節は巡る夢を見るあの日の空に浮かぶ君の笑顔この胸にそっとそっと温めて
空の下で空を見上げて君と歩いた道のりを振り返る。眩しすぎる無邪気な君の姿を僕は季節は巡り夢を見るあの日の空に浮かぶ君の笑顔この胸にそっとそっと温めてぬくもりに変わるまで温めてぬくもりに変わるまで。東京の街に包まれながら歩いているよ。雲の切れ間に差し込む日差し、慌ただしい場面、ありし日の面影、時代の渦に流されて消えてく。振り返ることもなく、ひそやかに人混みに紛れて、手に届く思い描いて感じながら昨日見た夢を消してしまっても歩き続ける。終わらない日々、悲しまないでこのまま歩いて行こう。東京
よ。見上げた空にしとやかな夜が始まる。黒く霞んだ時代の渦に息もできず振り返ってみれば幻まみれ数えきれずに忘れかけた時の架け橋をつなぎ止めたものは記憶の中に消えてしまっても歩き続ける変わらない日々悲しまないでこのままずっと歩いて行こう。街の上で大切な素敵で温かい明日を消してしまっても歩き続ける終わらない日々悲しまないでこのままずっと歩いて行こう。歌方の夢が浮かんで消える大阪の空に素直なままでこのまま歩いて行こう。笑いながら大阪の夜にありがとう。クライマックスやね。マットマックスじゃないけんね。あたいってますね。お気に入りですか。お気に入りです。やっと一緒で。マットマックス。そう、映画が好きなんですよ。昔ね。比べればね、すげえ会話だね。70年代80年代かな。昭和だね。いいよね昭和。昭和いいですね。しょうがないけどね。バカ野郎。じゃあ言っとかないとね。昭和ないな。バカ野郎。うん、じゃあ言っとかないとねこれね。
つかない。ノリノリで攻めるぜ。すごいな、バリバリだぜみたいな。そうそう、ノリノリで攻めるけんね。バリバリだぜ、ついてこいよ、今夜もバリバリだぜ。おいでくなよ。あ、言えてない。おいでくなよ、ついてくぞ、ついてくぞ。俺も構ってくれ。俺をおいでくな、寂しいじゃないか。さあ、孤独になりたくないんだ。目を閉じれば心の思い出がささやく。100万記憶の中に足跡を残して俺憧れ夢見続けてきたものに出会いながら過ごしてはいけないけど、ああそよ風に触れる想いは束の間の愛しさに、ああ懐かしさに思い揺れして、優しさに気づかず
違ってごめんなさい。たまにはね、人間やもんね。間違えることも忘れることもある。ごめんなさい。かけたねこれ。びっくりしました。孤独の花が散る。それは俺がびっくりした。一応大阪アレンジってことなんだよね。そう、大阪アレンジ。みんなで歌おうかなと思って、ね。孤独に花が散ったって。孤独になりました。結構秀樹に本番中にメンバーを騙すんですよね。勝手に演奏を始めたりとか、
さっきのもそれなのかなってことなんだ。俺に歌わせよう。まさか。ちゃんと歌詞を覚えとくんだ君は。ふんふんふんで歌われた。まさかのハミング始まる。これは見られんけんな。いや、YouTube に残ってます、これは。そうだ。ハミングが。ハミング。まあまあね、しょうがないよね。しょうがないよ。これも生き様たい。生き様たい。生き様たいたい。たいたい明太ロックたい。これ東京生まれなんですけどね。あ、そっか。東京、熊本、福岡です。じゃあ、そんな孤独になった俺の、俺を助けてくれる。正義の味方っていないかな。いない。いない。いない。俺もそう思う。違う。いる。いる。今日ここに来てくれたみんながそうです。わあ、すごいな。ありがとう。本当かな。バレた。あ、違う違う違う。また会いましょう。今度ね、いつか分からんけど。元気に元気でいましょう。その時までね。本当よかった。俺もずっと。ここ最近ほらね、もうほらコロナのね流行っとうけんね、もう俺一番ここ最近で手洗いとうがいしてた。本当にこれでもかっていうぐらい、どうしようかと思ってこれなったら、ね、来れなくなるもんね。そうそう、来れなく終わったらいいけど。じゃあ正義の味方いないかな。どんなピンチの時だってさっそうと現る正義の味方、弱気を助け悪を倒す、俺はね憧れとったね。あれから十数年が経ち、冷たい都会の空の下で俺は正義の味方に慣れたやろうか。あれから十数年が経ち、冷たい都会の空の下で俺は正義の味方に慣れたやろうか。お前焦げなところで何し
どんなピンチの時だってさっそうと現る正義の味方、弱気を助け悪を倒す、俺はね憧れとったね。あれから十数年が経ち、冷たい都会の空の下で、俺は正義の味方になれたやろうか。見ていただけさ、ほんのちょっとだよ。神様が居眠りしてあの時に、もういいや、もういいやね、羽ばたく時が来たんだ。目の前の壁に背を向けることは今すぐやめにしよう。旅立つ時来たんだ、yeah、舞う浮かぶ涙に映し出す光を今心に。青の時代感じてくる、そして僕会いましょう。
僕はあのアンコールじゃなくて受け付けるのはアルコールなんで。あらごめん冗談です。やる感じですね。じゃあさよなら。こっからさよならしたらビルから落ちるやんか。時短の世の中なんでやるならやりましょうかね。やりましょう、うん、ありがとう。じゃあ大阪フライトモンでリハーサルでやっとけばよかったなこの曲。確かに大丈夫。これは配信には流れてないんで。あ違うか流れてるか。ない流れて大丈夫。みんなありがとう。大阪フライトモンで出会えた。みんなと出会えて最高っていう曲を聴いてください。できるかん最高まで、ここは大阪ブライトモン、心斎橋にあるブライトモン、来てくれてありがとう、配信見てくれてありがとう、本当にまた会おうぜ。出会えて最高です。そうやろ、最高出た。うんうん言って、うん、ありがとう。皆さんありがとうございました。また会いましょう。どこまで行ったっけ。これタントン。これで終わりやけ。タントン。行きますか。はい。行きますか。寂しい寂しい。終わりじゃないかそれで。まあいいや。はい乾杯するぞ。じゃあじゃあ。ジャネット・ジャクソン。やめてくれ。もういいから。本当におしまいです。